トムロフトのレース場と飼育日誌。ハタと一緒に遊びましょう。おはようございます。11月16日水曜日の朝です。今日の空模様です。東の空から南の空、西の空にカメラを回しています。今日の天気は快晴。昨日は雨が降っていて。 寒かったんですけども今日は晴れて暖かくなりそうですただちょっと冷たい風が吹いてますね北風2メートルから3メーターの風が吹いてます今日は快晴で空気も澄んでいて富士山が綺麗に見えますもう山頂から裾野まで雪が積もってますね冬景色の富士山です 厩車の中の糞の状態です。入り口から奥の方にカメラを動かしてます。糞の状態はいいですね。昨日寒くて雨が降っていたんですけども、今日の朝の糞問題ないですね。昨日たくさん食べさせて、その影響かハトが今日は寄ってきません。健康状態は普通に戻ったようです。これから社外を返します。 2日間風が強かったり雨だったりで休んだんですけどもちょうどハにとってはいい休養になったと思います。今日は3日ぶりの社外再開元気に飛び回って欲しいです今日の社外も黒旗振らずに強制社外をしないでハトなりの社外をしようと思ってます。あとは自主的に飛び上がったあとこれ30%ちょっとぐらいいますかね。 多くの羽数の鳩が自主的に飛び上がってますまだ出社口にいる鳥とか旧車の屋根の上に鳥この鳩の飛んでる様子を見ながら逐次飛び上がってくると思います今日は本当に快晴いい天気ですちょっと風が強いのが鳩にとっては飛びやすい条件かななんて思ってます 社外開始後25分が経過しました。あとは風に乗って旧車の周りを元気よく飛び回ってます。今日の飛び方は旧車の周りをだらだら波足という飛び方ではなくて、いやビュンビュンですね。風に乗ってビュンビュン。この間まで波足波足なんてあと言ってたんですけども、 今日はもう風に乗ってビュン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 いいスピードで飛び回ってますこの飛び方見るとやはり鳥の調子は戻ったようですねいやこのまま飛び続けてほしいなと思いますただ今の時間は7時25分になりました鳩が降り始めましたねここまでの飛翔時間は50分 クルハダで強制しないでよく飛んでくれました。風もあって飛びやすかったのかもしれないですね。いや、なかなかいい感じの飛翔。今日の飛翔は見てて見応えがありました。こういう飛翔を毎日やってくれると、うーん、レース参加しなかったのがもったいないなぁなんて思えるくらいの今日の社外風景です。 しばらくのまま遊ばせていたいと思います旧車の屋根の上で遊んでいたハッタチ7時30分に一斉に飛び上がってしまいました何かに驚いたのかな毛巾でも出たのかななんてちょっと心配になりますけどもあとは一斉に飛び上がって飛翔を開始しています 急車の周り飛んでいるところを見ると、猛禽ではないようですね。8時15分になりました。飛び上がってから45分が経過してます。あとは、よく飛びますね。まだ飛び回ってます。も多急車の鳥が10%ぐらいかな。なんか、 くっついたり離れたりしながら一緒に飛んでるみたいです。いや、それにしても今日の飛翔は？飛びすぎっていうか嬉しい悲鳴です。ただいまの時間は8時55分になりました。後がまだ旧車の周りを飛んでいる状況です。今1話2話降りてきました。 まだ飛んでますね集団はね1時間ともう25分飛んでますんでそろそろ降りてきてほしいですうん、もう少しなのかな風もねだいぶ強くなりましたね北風が3メートルから5メートルちょっと強い風に変わってきてます前の欅の木もずいぶん揺れ始めてます を降りて降りてきた。やはり南からこう風を受けながら降りてきたようです。このハイゴマの鳥なんかこれなんか羽が飛びすぎてちょっとうんなんかおかしい感じですね疲れちゃって戻すのが辛いのかななんていう感じで降りてきてますあ。奥のハイの鳥もなんか羽がうまく収まらないですね。 まあよく飛んでいたという証拠になると思います。またくこれ飛び上がると厄介なので呼び込んで今日の社外を終了します。今日の鳩はよく飛びましたね。餌飽きの病み上がり、2日間の社外休みの明けの初社外ということで原因がよくわかりませんけども。 今日の飛翔時時間間は合計で2時間と15分最初50分間飛んで降りてきてこれでももう十分だなと思ったんですけどもまた飛び上がって今度は1時間と25分の飛しでした条件がいいからかもしれませんけどもそれにしてもこれだけ自主的に飛び回ってくれたのは後の本当に病気は一段落とこの餌吐きの話はしばらく やめようかなと思いますもうあとは鳩の体力の回復待ちこれ一つになると思います今日はとってもいい社外、えー、今日はご機嫌で鳩の世話ができました明日もこのようなご機嫌な世話ができることを期待して今日のブログを終わりたいと思います本日もこのブログにご越しできありがとうございましたまた次回もお越しいただきたよろしくお願いします失礼します